Hello, this is Guy Van Ayl, Yokohama City, Japan. Welcome to Daily Conversations again to you. Today I'll show you. で、降りちゃって、ああ、やっぱ欲しいな、つって買ったのが気楽のね、フライロード。インロー次っちゃうの。なんていうの。で、そのちょっと後に今度ね、フェンウィックの。それね、気楽の差はね、7フィート半ぐらいかな。長さ7フィート、うん、7フィート半ぐらい。で、次にどうしてもね、短い、ミッジロットが欲しかった。なんでかって言って、一番最初にオービスのさ、3本継ぎだか4本継ぎの5万円っていうのがね、時給240円の時の5万円のさ、3000とバンブーロット。かっこやけ。塗りもすごいんだよ。性能は知りませんよ。かっこやけ。もうそれに憧れてたからさ、で、何もさ、ね、タープンを釣りましょうとかね、ボーンフィッシュを釣りましょうって、そんなの興味ないから。ちっこりの釣るのが大好きだ。口細って、卵で満足だからね。これで、このあれをさ、どうしても欲しかったわけ。そしたらそのね、フェンウィックにね、5フィート、ちょっぴり、だから5フィートって150センチでしょ。156センチぐらいのね。5番が触れるさ。これはもう夢中になって振ったよ。すごい楽しかったね。それに買ったのがね、サイエンティフィックアングラーのね、5番の白いやつ。白っぽい。薄水色かな。なんか白っぽいか。で、これ振ったんだよ。と、やっぱね、硬いの。1万円のね、コートランドとね、5000円のね、サイエンティフィックはね、アングラーズはね、硬い。でも、ピュンピュン飛んだよ、ピュンピュン。その5フィートの竿でさ、13.5 メートルまでは飛ばせたね。ダブルホールにこうやって、しょがない、しょがない、しょがない。楽しかったね。で、それやったのがね、だからフライをやったのは高校の3年と、20歳になるまでのあと1年ぐらい。ルアーもね。ルアーすぐ飽きちゃった。つまんないもん。すぐ釣れちゃうから。って。奥多摩行ってさ、ドロッペンのね、カッパ、2.5 グラム、3、ね、ダイとさ、あの辺にいるかなと思ってさ、ポイって投げた。ポチンと落ちて、スーって行って、ちょっと煽ったら、パクッ、ニジマス釣れたもん。つまんないんだよ、それは。すぐ釣れちゃうのはつまんない。で、すぐもうフライに行っちゃってさ、初めからフライやりたかったんだ。うん。で、毛針もそう。毛針も最初はね、今でもさ、俺の動画にあるでしょ？最初に手で巻いてんの。小学校、高校と中学行かない前ぐらいからやってたから。手で巻いてたから。狐針とかさ、日本の針にさ、ね、やってたから。で、ほら、羽畑ってあるんですよ、仏壇の。あれちぎってさ。みんなそうだと思うよ、裕福じゃないご家庭のね、そこそこの普通の平民は。誰でもそんなだったと思う、世の中中が。その中でも俺はかなりね、なんか、中学入った時それを、話をするじゃん、友達に。君何の話してるのって時代だったから。だって1968年。で、それでもね、その頃ね、中学入ってもやっぱ1970年ぐらいかな。ブラックバスっていうのは世の中でさ、大流行りして。道具買うのにさ、竿が3万円、リールが5万円みたいなさ。だから、小学校の入る前からの、中学入るまでの6、8年ぐらい。この釣りが一番楽しかった。で、次にやったのが、中3、高1、高2、高3、あと20歳になるまでの5年ぐらいかな。うん。4年ぐらいしかね、やってないからね。とにかくね、ちょっとやるとね、飽きちゃうんじゃなくて環境が変わっちゃうわけよ。学校って3年3年じゃん。それから、で、その後ずっと釣りやってなかった。なんでかっていうと、写真に興味ができちゃってさ、
25ぐらいの時にね、拓郎が篠島でコンサートやったんだよ。ね、でコンサートもうチケットは買っちゃったわけ。ね、その1年前にさ、ね、79年にやったんだよね。その1年前のオールナイトニッポンだったと思うんだけど、ね、来年の今頃こういうふうにやりますからってチケットは買ってくださいねって買ったわけ。ね、もう行くことはもう決まっちゃってたわけ。だけど、じゃあっつってさ、カメラで撮りたいなと思ったわけよ。その頃、そのね、俺が25になる前の年が24か。24の時、拓郎の、オールナイト日本で来年やりますってね、1979年に、第78年でしょ。その前の年ぐらいにね、ジャスピン・コニカっていうのがね、我が家にやってきたわけ。で、それでよくね、弟が小学校野球やってたからさ、撮ってあげたけど、じゃあつって、特に写真に興味なかったんだ。だけど、拓郎のコンサート行く、だだっ広いじゃん。そこのポチだからさ、このジャスティン・コニカ持ってっても拓郎なんか豆粒にも映んないよなでさ、じゃあ望遠レンズが必要だよって、バカでもあかんでしょ望遠レンズ、ほんと一眼レフだよっつってさ、だからその頃、そうだね、その頃の前の年か、そのぐらい、その頃はね、だその八王子のあれだ、22、23ぐらいの時は83、4かな、そのぐらいのところはね、八王子のさ、印刷工場で、朝9時から夕方5時までさ、ほいで、そのお金でさ、15万円を握ってさ、買いに行ったわけ、この間も言ったじゃん。ほいでさ、一年間かけてさ、どのカメラを買うべきかというのを、立ち読みでね、こう、調べてったわけ。ほんで、一冊買った本がね、ニッコールの 1.4 とプラナの 1.4、一眼レフ用のね、レンズの絞りの大きさ、形から、枚数から、ボケ具合をさ、こう、写してくれたのがあったんだよね、1978年に出た本でさ。これで、まず、その一行目に、その、どっかの一行目に書いてあったのは、世の中にカメラはね、ライカとその他しかない。ライカとその他。ああ、そうですか。何も知らないからさ。で、その時出てたのがね、ペンタックスはね、ME と MX。それとあと、KX かな。ほいで、ペンタックスね。ほんで、オリンパスが OM1 と OM2。ほいで、ミノルタがね、ミノルタが XD と X。X だっけ？ほんで、キャノンがね、A1 と F。で、ニコンが F2 と、F と F2 と、FE と FM かな、あ、ニコマートっていうのもあったか。で、その、写真雑誌を見るとさ、口絵写真があるじゃん。で、そこでもまず感動するわけ。これで、各社、写真、カメラメーカーのコマーシャルにもまた感動するわけ。これで、今度はその最後、読み物の最後の方に今度は、月齢写真があって、そこでまた感動するわけ。これで、口絵で、あ、これいいな、この人の絵いいな。で、月齢写真で、あ、この人いいな。1位撮ってるからじゃなくて、2位じゃなくてね、あ、この人いいなっていうのは、色なわけよ、カラー写真だからさ。まあ、白黒もあったんだけど。ここで、あ、このレンズいいな、何って見ると必ず、キャノン FD って書いてあったの。FD レンズ。ああ、じゃあ、キャノンがいいやと。何が何でもキャノンだと。その時に出てたのがね、
キャノンはね、キャノン F っていうのは、あの、一番高いやつでさ、これで、あの、ほら、今、天皇陛下になられてるね、その方がお若い頃はキャノンの F だから。ね、今何を使ってらっしゃるか知りませんよ。なんかコンパクトカメラで、なんか、あちこち撮るのが好きなようですけどね。いいんでしょ？ね。で、もうレンズで、ああ、一番惚れたのはね、いいなと思ったの、コンタックス。その頃はね、コンタックスね、RTS っていうのは。まあ、格段に違う。お値段も格段だからね。だいたいキャノンのレンズ、ニコンのレンズにしろさ、ボディとレンズ買うお金で、レンズしか買えませんよ、みたいなさ。でもだから、一番最初に惚れたのはさ、そのコンタックスレンズ。ああ、いいなと思ったらさ、もう、暗くなったね。暗くなっちゃったね。ね。でさ、こうやっとけか。で、そのコンタックスはもう無理ですね、っていうのはすぐ分かったわけよ。いくらなんでもね。もう全然違うんだから。望遠レンズが欲しいわけだからさ。で、キャノンはね、その FD レンズの 180mmF2.8 っていうのが欲しかったわけ。それが確か9万円ぐらいかな。定価がね。で、A1 がね、やっぱり9万円ぐらいだったの。だ両方で18万じゃん。ほんで、あの、大手量販店はさ、だいたい3割ぐらい安いじゃん。ほんと15万持ってきゃなんとか買える。値段を用意しても16万だったかもしれない。で、当然15万ぐらい持って握っていたわけよ。A1 と、キャノンの A1 と、それから FD レンズの 180mm を買いたいなと。もう、これさえあれば君もスーパーね。モーリス持ってばスーパースターも夢じゃないってキャッチコピーがあったけどさ、A1 でそれを欲しかったわけ。すごく。で、タクロのコンサートがさ、1979年の6月ぐらいだったか、7月ぐらいだったかよく覚えてないけど、夏なんだよね。夏休み入ったかどうかもちょっとわかんない。これでそのね、1週間前に買ったの。買いに行ったわけ。多分土曜か日曜日だったと思うんだ。で、その、なんだっけ。その八王子の印刷工事はさ、日曜日休みだからさ、土曜日あったよ。だから買いに行ったの日曜日だと思う。あるいは祭日だったと思う。6月に祭日ないもんね。じゃあ日曜だね。多分6月だったと思う。買いに行ってさ、もう A1 と FD レンズの 180mmF2.8。買いますって言う。ね、フィルター代なんかも込みでさ、ね、7掛けだとこんぐらいだから15万だか16万だと思う。ほいで行ったわけ。そしたらさ、その時に各社が出てるのがさ、そのこう、なんていうの、運動会の時にあるテーブルみたいなのあるじゃん。あの上みたいなところ乗せてあったの。2台のテーブルにさ。で、ご自由に触って買ってちょ、気に入ったらっていうね、デモンストレーション置いてあったの。まず最初に触ったのはさ、コンタックス。すごいんだよ。もうほんとさ、フェザータッチなんだけどさ、ちょっと触れただけでもうシャッター落ちちゃうわけ。で、音も静かなわけ。で、触った感じもしっとりとね、なんか、なめし側みたいで、しっとりとしてる。ああ、これはボディが15万のも、ね、レンズが1本20万、30万もうなずけますよっていうボディなわけよ。触っただけで。ね、でも、買えないんだからさ、一応触りました、満足しましたで。じゃあ今日の A1 を次に触ったわけ。そしたらさ、ファインダーがね、デジタル表示なんだよ。それ見てさ、俺乱視が強いからさ、視力は 1.5 あるんだけど、乱視が強いからさ、それがもう全然ぼやけて見えないわけ。あ、これはダメだなと思って、シャッター切る前に、あ、これはちょっと俺に使えないと置いちゃったわけ。もうそこがね、人生の分かれ目だね。
キャノンで行っときゃさ、後悔なかったのに。そんでそのね、ダイレクト速攻がさ、OM2。もうこれすごい、あの、世界初の。で、それさ、なんかね、なんか音がね、間抜けにね、爽やかなんだよ。囁くような感じ、小鳥みたいな感じでさ。その頃はね、一眼レフっていうのはね、あの、ほら、ジャスミンコカニコはさ、音がコショッコショッっていうだけでしょ、ね、一眼レフっていうのはね、バッキュンドッキュンガッチャンって言わないと、あの、一眼レフだと思ってなかった。バカだからね。お子ちゃまだからさ。だって、その、拓郎の篠島までさ、篠島に行きますって聞くね、1978年まではさ、世の中にカメラ雑誌があるってこと知らなかったの。釣り雑誌しかないと思う。モデルアートとね、フィッシングとね、あの、だから、釣りマガジンと釣り人しか世の中にね、道楽の本はないと思ってたから。そしたらあるんだね。カメラの本が。三種もね。日本カメラ、カメラ毎日、朝日カメラが。で、次に触ったのが OM2 でさ、なんかカシャリこそりで、なんかパッとしねえなって置いちゃったの。で、あの、ペンタックスも、なるほど、ちっちゃいよ、軽いよ、だけど、なんか、ちょっと違うかなって、それも置いちゃったの。でも、意地にはないじゃん。ないんだもん。あ、ミノルタの XD、そう。そうだね。コンタックス RTS。キャノン A1。その次はミノルタ XD だ。そのどっちかで行こうと思ってたんだから。あ、コンタックスは、論外だよ。ほんで、ミノルタの XD もね、キャノンより高かった。これはもう候補に入ってなかった。でもさ、で、XD も確かデジタル表示だったかな。でもね、しっとりとした感じ。で、もう嫌がおうでもさ、残ってるのニコンじゃないわけ。もうニコンが花からさ、黄色玉だからさ、ね。あの、報道写真用だからさ、もう花からレンズが黄色くできてんからさ。イエローフィルターやんなくてもコントラスト出るようにね。暗いわけ。真っ暗だね。電気つけようかな。出世した感じすんね。明るいね。これでさ、もう残ってんのニコンしかないわけで、なぜかニコン F は置いてなかったね。あ、そうそう、キャノンの F もなかった。うん、ミノルトの X1 もなかったと思う。要はその、なんていうの、一ランク下っていうの、庶民用のが置いてあったわけよ。いや、A1 が庶民用とは言いませんよ。でも一番上の高いクラスのが置いてなかった。で、仕方なくさ、ニコンの FE と FM とさ、ニコマートかな。ニコマートはもうなかったかもしれない。FE と FM2、FM があったんだ。これで、何 ?3 時間25分52秒。いいや。6時間だろうが何時間だろうが関係ねえし、誰も聞かないんだからね。で、俺ね、あの、星野義夫さんはね、その自分の撮った喋っくりを聞いてんとね、イライラするっていうの。全然しないよ。あ、こういうバカ言っていいな。あ、こんなバカ世の中にいるのって感じで楽しいよ、聞いてて。うん。でさ、ニコンね、FE の評判は聞いてたんだ。いいカメラだっていうのは。だけど買いたくなかった。もう残ったのが FE だから、しょうがなく FE を持ったわけ。ね。で、シャッター、チャージしたわけだ、ギーッとね。巻き上げて、ファインダー覗いたらさ、指針なわけ。追伸。ね。おやま、これ俺にも読めるよ。大雑把な感じが俺にぴったりだね。ね。デジタルだと8って出んと、7半はダメなの ?6 号はダメなのって感じ。針は適当だからさ、この辺のどっかでいいっすよ、でしょ。
あ、これいいなと思う。覗いた瞬間にいいなと思う。でシャッター切ったらガッチャンって言うわけ。あ、これちょうだいって買っちゃったわけ。バカでしょ。本当にさまなのあれって。で話戻るけどね、在日朝鮮人だから全員嫌いだなんて言わないよ俺、ね、在日朝鮮人でも、ね、日本人になりたい、日本のために死にたいとまで言ってくれなくても、日本のために貢献したいと、ね、思ってくださる方なら OK。 日の丸の旗にバッテン書くようなバカとかね、日の丸踏んづけて申し上げようなバカとか、君が歌いませんとかね、日の丸お辞儀できませんっていうバカには言わないって。